はい、どうもこんにちは。赤色のあっさんです。今回はですね、こういうゲームやっていきます。はい。音楽ありでいいか。よし。なんだこれは。えはい。こう。そうだ。切ると。これが、はい。80%以上落とすとクリア。はい、わかりました。はい。やっていきましょう。これ100%一緒だって、あれだから。100でしょうね。はい。もう簡単ですよ。はい、行きましょう。これはですね、多分、ここでいいんじゃないか。え無理ですね。待って。こうでいいんじゃないか。で、こうでいいんじゃないの。いや、無理ですね。待って。こうでいいんかな。で、こうで、かもしれん。合ってるくね。イエーイ。えそうか、あと一回やるのか。別にいいんですよね。はい。これはめっちゃ簡単じゃん。こうすればだって、いっちゃうじゃん。はい。もう、それ、せんでもよくね。切る。オッケー。はい。行きましょう、次。じゃこりゃ。こうでいいんじゃないの。で、これは、そっち行っちゃうか。で、あとはもう、こう切れば。マジか。そうですね。まあいいや。やっていきましょう。まずここを切って、で、ここじゃなくて、ここを切って、あとちょっと。どこ切れば。ここダメ待って。あ、わかったかもしんない。だからまず一回ここを切って、で、ここも切って、で、どうするかなんですよ。でもいったか。100%いった。へい。やったー。間違えた。危ない。はい、行きましょう。これ簡単じゃん。ここも、でもここ切っても、なんでなんでや、これ。あ、えちょぎーええええ無理やで、これ。待って、どうすればいいんだ。わかったかもしれない。でも無理だな。あ、こうやって、こうやるとか。無理ですね。でもこうしてやって無理ですね。はい。でもこうしてもいけそうじゃない。無理ですね。はい。これいいや。でも最初のやつは合ってないような気がするんだけど。だから、こう切って、こう切る。合ってるね。で、ここ切る。よし !100! いいね。はい。危ない。また押すとこ、押したけどね。でももう簡単じゃん、これは。これで。こうして、で、これも当たって、そうなりますか。そうなったら俺はもうこうするしかないな。イエーイ !100%! よし。はい、次行きましょう。これはどういったこれこれ切って、そうなるパターンですね。でもこれ、やばい。切る。よし。これで80倍いってっしょ。いってない。はい。間違えましたね。
いや、押しますね、結構あれを。こうするとか。で、あとはもう、ここのやつを切って。いや、いや、どこを切れって言うんだよ、じゃあ。あ、こことか。いや、そっち行っちゃう。100% かよ。あれ、待って。あれ関係ないってことじゃ。これ簡単だわ。だから、これは、ここ切って落とす系でしょ。いや、やってた。へい。逆転。よいしょ。行こう。これ。で、これ簡単じゃん。ここに、こうすれば。あ、そうなっちゃうパターン。で、これまたこっちにしたら、もう、行くよ。ほらね。ほら。ほら、うまい。簡単だね、これ。うん、簡単ですね。これはどういったことでしょう。あ、待って。これ先にこっちを、もうそれは行くんだね。で、こう切る。それもいっちゃう。で、ここ切る。はい、行きましょう。最初にここは切るのなってますね。で、ここか。ここ切ってら、もう結構いきそう。はいはい、行きました。100。よし、OK。はい、行きましょう、次。わかりましたよ、これは。簡単じゃないですか。これ、ボーン出るんでしょ。なんでやねん。これでもいきそうな気がする。はい、行きましょう。切って、はい。はい。だから、じゃあ、こうする。重さ関係ある、これ。いったか、いったよ。よかったよかった。よしよしよし。オッケー、ナイス。さあ行きましょう。はい。これはどういったこと、これを一回切るってことかな。切って、微妙でしたね。まあいいや。いけたからいいか。だからこれ切って、これ切って、これ切って、これ切って。なんでしょうかね、これ。いや、無理ですね。これどういけばいいの。これ一回切るってこと。でこれ切って、どういうことこれ。で、ここ切ったらだって、ですよね。でも、こう言ってくる。よしよしよし。よし、オッケー。いったいったいった。オッケーオッケー。なんじゃこりゃ。楽しませてくれるな。すごい、なんか。いや、ちょっとこれは。よし。これいけるっしょ。よし。でもあと一回やるから。100% にはなんなかったですね。95。オッケー。これ無理じゃね。こう、斜めにするわ。無理でしょうね。それは当たり前。これで何倍いくかっていうことですね。でも50何倍いってんですね。まだいけんのこれ。いけるいける。あなたならいける。よし、いったね。これいったっしょ、多分。惜しい。待ってたからどうすりゃいいんだよ。でもこれは合ってたよね、絶対に。もういっちゃうこれ。いけますね、これ。さっきのは何だったでしょうね。やったー、100% だー。いや、嬉しい。ありがとうございます、これは。よし。これ簡単じゃん。だからこうして、で、どうしよう。こうすればいいんじゃん。これ簡単や、これ。これめっちゃ簡単ですね。簡単です。次。
ってください。10分ですね。はい。だからこれはこれで簡単じゃん。簡単ではありませんね。はい、行きましょう、次。あれ。はい、ですね。で、これはどう？あ、だからこれ、ここ切って、ここに重さを、そういうことか。切る。え、はい、ちょっと最初からいきましょこうして、えーっだからこうして、交渉。いや、いったね、これ。イエーイ、100%。いったね、これ。どうもありがとうございますね。はい。じゃあこれ、ラストいきましょう。なんじゃこりゃ。待って、なんじゃこれ。だから最初、こう切るとか。これ何パーいく？ 22何パーぐらいか。待って。だから、こう切ればいいんじゃない？ちょっとだけ進んでないこれ。進んでないか。よし、これで。えー、こう切って、無理ですね。はい。待って、どうすりゃいいんだ、これは。でも最初真ん中終わってますね。これ無理ですね。一回ちょっとやめましょう。だから、こう切って、ここも切って、で、ここも切って、え、そうなっちゃう。ここも切って、そうはまっちゃうんですね。どうしましょうね。出しとこれ。いや、言ってないか。むずい、これ。いやー、もうそろそろ終んないとダメだ。やばい。よし、いた。こうか。よし。はい、行きました。はい、ありがとうございます。よし。じゃあ終わります。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。バイバイ。チャンネル登録よろしくお願いします。パロートラッタッタッタ